써는 말은 푸시를 히사스라 쪽이거든. 間違えることはないだろう。 かなり基本です。
大丈夫。いいか。文字三つ。はい。違う文字、意味不明の文字しかできない、言葉しかできない。同じのは使えないですと543の、ね、60になります。同じの使えるとすると、あーでもいいでもうでもえでもおでもいい、あーでもいいでもうでもえでもおでもいい、あーでもいいでもうでもえでもおでもいい、125ということになります。何用に減らした、はい、用のり、はい、やってみます。
まあ、みんなそうかい。隣は違う色、ね、はい、もう一回考えてくださいな。これは隣は違う色やから、まあ、記号をつければ残っている3色って見方もできるし、あー以外の色って見るのもいいね。ここを間違えるという意味はどれだろうな。ここは3です。4ではないよ。持てる3に4にしてるな。3です。だって E 以外の色です。4に復活しません。 E の色はダメなんです。だからここも上の色がダメなんです。108です。分かった。書いて、難しい問題になるとこういう風になります。小説書き返したな。小説の裏に、ね、問題4番3色で塗り分けてください。3色で塗り分けてください。4箇所を3色で塗り分けてください。つまり同じ色をどっかに使わなきゃいけませんけれども、隣り合う場所は違う色にしてください。これは大前提ね。こういう時はどこに同じ色を塗るかを決めるんです。アート同じ色を塗れるのは、もしくはアート、またはイート、この3パターンしかないわけです。まずこの3パターンを決めて、それぞれを求めて合計する。一発ではできません。青、緑、何やったっけ、決めないんだ。3番何色？
黄色、緑、この木でこの4色あるけど、そのうちの3色でルルバイというつもりでやりました。ごめんなさい。
さあ、いいね。あります。5人が並ぶのは、はい。あの条件も出せれば。120。ホテル地下。だけど、どんな条件が加わった A の隣に B が座るということは、A と B は離れたくない言うてるもんね。そんなわがまま言うやつは、離れられないように、どうすんやったぐるぐる巻きにするんやったね。これをぐるぐる巻きの K と言いましたね。覚えてますか？つまり、そいつらのために、椅子は2つもいらねえ。1つでいいわけです。A と B を合わせて1人に1つにしとく。だからここは4、3、2、1とこうなります。ここまでよろしいですか？だけどぐるぐる巻きにしましたけども、 A と B が一塊になっているわけですが、その並び方、この一塊の中の並び方が A、B と来てるか、B、A と来てるかで別の並び方やね。これ横一列やから、ね。とすると、2倍しとかないかね。48。これをぐるぐる巻きの径と言いますかね。書いておいてください。はい、では3番。この2番が間違ってたら絶対3番間違う。だって全部の並び方が120通りあって、隣合ってるのが48通りあるんだよ。そうだ、隣合ってないのは120-48-72というふうになります。よろしいですか？場合の数は奥が深いので ね、ああそうかそうかで済ませないでくださいね。今日は問題も絞ってますから、しっかり考えてください。この考え方を、余事象と言いますね。それ以外の方法を求めるね。その隣やってないのは何通りですかと、例えば3番だけ聞かれても、全体を求めて隣り合っている場合を引く、ね。その方が簡単です。ということで5番。
さ、気づいてるね。え、そうですね。え、ここどうですか。え、バカにするわけじゃないんですが、と言ったのは今と全く一緒だからです。五色を塗ります。君たちはどちらから塗るタイプ、内側、外側、内側、どっちが綺麗に塗れるかな。僕は不器用やから、ね、どっちから塗っても絶対はみ出したりぐちゃぐちゃなんだけど、書きやすい方でいかないのかな。5、4、3、2、1、0、3、120のうち隣り合ってるやつは赤と青を隣り合わせると、ね、緑、あの紫が出てて、紫見ると気絶するというタイプの、ね、病気があるんですよ。村上大臣紫拒絶症候群というやつでね。だから紫は絶対嫌というので、赤と青を隣り合わせないと、ね、いうことは、そんなわがまま言うやつには紫見せまつ見せたようで、紫で顔を見せたらいいわけね。これ4色でいいわけ。けどその紫の作り方も、赤が外か青が外かで違うから書けるように、ね、これがぐるぐる巻きの手、48通りが隣り合ってるわけやから、120のうち隣り合ってるのが48だから、隣り合ってないのが72というふうになりますよ。さっきと全く一緒でございます。なぜ気づくか、はい、一番多い問題はカードを並べて数字を作る、整数を作るというやつです。ここからは全部そうです、はい、まずは超大きい本、基本主義で笑けるね、はい、皆さんご一緒に0のカーンに行くだけで、はい、60通り、あ、まだか、はい、じゃあ急げ、それ6人までですか、5000人、奇数は間違ったら奇数するぞ、そこまでする必要はないのか、そういうふうにしないかんのは例が入っているとき、前上げしないかの、この場合、ケツから、いや、後ろから決めればいいんです。何とり ?1 か3か5のどれかが入ればいいの、3とり。それはあなた1の場合、3の場合、5の場合と分けてるけど、そんな分けてたら、一緒くたにしましょう。ケツミックス。そういう意味じゃないです。分ける必要はないのです。みんな綺麗なおケツ。では3枚ケツに入れながら、ね、その3枚のうち1枚入れて、3枚もあるか、ね、ここはお前3枚入れとるもんなら、ケツに3枚入れなかった、3枚ともここに入れたんじゃろ、3枚のうちの1枚入れた、だから残りは4、3、36です。あ、よかった、この基本間違ったらやばい、修正できてよかった、はい、偶数奇数は後ろから、はい、では6番、入ってるから注意してください。おげい、かんぽき、ぽきぽき、ただまだ分けとんな、奇数やのに1の倍と3の倍分けとるね、それを分ける必要ないです。分けないかんのは偶数の、今から説明しますけど、はい、できましたね、はい、
頭に注意。頭に。霊は来ない。ゼロ一二三。あと引っ越しセンターへは電話番号です。それに三つしかないし。引っ越しセンターでもね、まあそこを引っ越せんか。で、いくらぐらいかかりますかってね。まあ、こんなもん全部運ばれへんの、この部屋がもっとちっちゃいかな。ほんだら、3つの会社に頼むよ。全然違うんだよ。一つ目のとこ20万ちょっと。へぇー。二つ目の僕は同じようなやつやけど、カウンターに入ってしまうのか。あのカウンター取り外して組み立てるのに2万かかります。へぇー。で、3つ目のとこは4万かかります。へぇー。4万かかっても総額で12万で一番安いからそっちにしないとな。何が基本の方法あーと引っ越しには頼んでないね。ここは18ね、はい、これが見てたの整数で奇数はお尻から2ね、1か3の2通りね。で、頭は臭いじゃなくて頭は2ね。なんで1か3使っただけやから3枚残ってるやん。けど1の場合も3の場合も頭に霊は来ないね。だから2通り。これで要注意やから当たりですよ。霊はあかんっていう。残りは何でもいいのにいいね。そうすると先ほどから言っている四字章を使ったら10通りということになりますね。けれどもしも1番2番を使ってなくったらどうすればいいか。僕はこのやり方好きですけど分ける場合もあります。0の場合と2の場合に分けます。あなたこれが ね、なんか残ってたから全部分けなきゃいけないと思ったんですけど、0の場合はここに0が来ればもう悩み無用。ここに2が来てたらまだ厄介な霊が残ってるから、うん、霊が来ないようにしないためからここは2、4通りと6通りで合わせて10通りというふうになるね。もちろん18、18の方が早いですよ。この1番、2番が早いやね。ない時はあるからこういうやり方もあります。うららちゃん、
さあ、ここから、はい、7番を結ぶですね。頭に注意するだけやね。3桁ね。
偶数は四次章でやった、それとも分けた四次章でやったね。まず四次章でいこうか。はい、ここが4、4、3、これが三未桁の整数全部。はい、で奇数が後ろから、はい、1、3、2、はい、で頭が1か3の で使えないから3ね。で真ん中は何でもいいからね、どうでもいいからじゃないよ。だから48、48で3を立ちと、はい、あなたは分けた、分けてるね、はい、分ける方法いきます。例の場合と、あなたは2の場合と4の場合で分けましたけど、2と4を一緒にすればいいです。例の場合は、4、3。2か4の場合は、ここが3です。で、ここが2になるわけです。2か4だから。で、18、12、合わせて30。引いてもいいし、足してもいい。で、次、3の倍数。3の倍数の条件は、何か。はい、その通り。足したら3の倍数になってたらいいわけです。ということは、まずは使う数字、整数を作っている数字のメンバー募集から始めます。足して一番ちっちゃいのは3、0、1、2。この3つを使えば、どう並べ替えても3の倍数になりますね。はい、違うよ。次は足して6。足して6は 2種類あります。0、24と1、23。足して9。はい、まずはこの使うメンバーを決めてから、そいつらの並べ替え、はい、やり直してください。0、1、2の並べ替えは0があるから今に注意で、ここは2、4、0、2、4も4つ、ここが2やね。大丈夫ね。はい、1、2、3は3、2、どう並べてもいいわ。これも、はい、合わせて20 リモートで来る、はい、20ね、はい、はい、全部書くんちゃうわ、計算するね。おまけに間違ってたらやる必要はないわ、はい、20通りです。こういうふうにやります。3の倍数は、はい、じゃあ4の倍数は、
の倍数の条件は、そうです、下2桁が4の倍数、だから下2桁で4の倍数作ってください。一番ちっちゃいのが01、いやいや下2桁を作る04、こういうふうに決めていくわけです。はい、次は08、はい、確かにそうやけど、どこに8ある？8のカードなくて8作られてる。1、2、次は、その前にあるやろ、2、0があるやろ、次が、2、4、最後の終わり、はい、またこんなに話す人もない、気付けたら。その次が第3人、最後が最後が40、はい、何通りあるか決めてください。例が使われてますから、残り3何でもいいわけです。1、2、3何でもいいわけです。3で使われてないから例が来ないようにしないから、2、あれ言って、3、2、2、3、だから3が3つの2が6つやから15、倍数言われる学校は少ないんですけど、6の倍数と言われたら今の3の倍数の中の偶数を探すんです、ね、でも書き上げなくて、ね、計算でね、はい、では10番、でここからちょっとね応用に入ります。
1、2、3、4、5の数字が使えるんだけども、1と2は同時には使えない。3と4も同時には使えない。どうすればいいかなって。真剣に考えよう、お前。だから考えてない。でも逆数字は何かある？4桁の先生が24個あるね。1、2、3、4を並べ替えてできる4桁の先生から24個ぐらい足したらええやんけど、そのかもしれないけど、じゃあ1、2、3、4、5、6、7、8、9、10やったらね、あ、逆に10はないか、9までやったら3だよね。書くわけにいかんね。なのでどう考えるか、どうですか？じゃあ千の位からいこうか。千の位に1は何回出てくる？6回出てくるね。残り2、3、4の並べ替えは千何百何十何日の6つあるわけ。2000何百何十何日。
4,700何十何も。ということは、数字は、ね、頭今から筆算したとしましょうか。頭に1がついてるのが6つあるわけ、2がついてるのが6つあるわけ、3がついてるのが6つあるわけ、4がついてるのが6つあるわけ。じゃあ1000のくらいだけ足し算すれば、1も2も3も4も6回ずつ足すことになる。だから、1000のくらいの合計は60になるわけです。なる。はい、ちょっとまとめてください。で、その続きわかるんじゃないかな。100の位の合計は100の位に1は6回入れる。2も3も4も6回ずつ出てきますね。わかります？ということは、100の位だけ数字を確認すれば、1,2,3,4 が6回ずつ出てくるから、その合計は60になりますね。もう言わなくても大丈夫。10の位も60、1の位も60。はい、じゃあこの合計は240なんて言わないよ。1000が60個、1000のくらいの数字、例えば1っていうのは1じゃなくて1000なんやから、1000が60個と、100が60個と、10が60個と、1が60個と、こういうふうになりますね。よろしい？ 66,660。では11番が確認できたら12番一瞬倒さらないと思うかもしれんけど、0が入ってます。
さあやろうか。線の暮の位置は何回登場する？4回ね。え、4回24回登場します、ね、2は3も4も96しかないもんね。大丈夫。100の位は24個ずつで開けましたよね。ここは家3です。頭に例は来ない。で、1は使われてる。だから残って使えるのは2、3、4のどれか。なんでやねん。もう考えてください。ダメやねん。これが2ですね。1は18回ね。2も3も4も18回ですけど、はい、確認してや。数字だけじゃなくてちゃんと分かってや。で、96ならへんやんけ。それやったら基本0が一番よく出てくて、24回で0です。1は18回、2も3も4も18回ずつ登場します。1の位も一緒です。ということで計算、線の位は1も2も3も4も24回ずつ登場します。100の位は1も2も3も4も18回ずつです。10の位も同じです。24,000 プラス 18,000 1,880 この合計ですから 25,900 25,9005998になります。どうぞ。ちゃおう。180の1800の18000の259,980です。259,980になります。例が入っているときはちょっと注意しなきゃいけないんです。はい、13番。
同じカードが使われてる、同じカードがあるときは、基本的にはかき上げです。計算は避けた方がいいです。で、かき上げのときに使う手が、手が使う道具が、樹形図です。はい、やってみましょう。3桁です。頭が1のとき。3の場合はこれも売り切れてますね。4もそうです。はい、何個あった？だから15あった。1の場合15個あった。頭が1の場合、頭が2の場合だって、頭が3の場合だって、頭が4の場合だって。例がないから同じやね、これね。ですから15、15、15、15で答えは60です。で、その次、偶数は何通りありますか？
例えば112という数があるということは211があるわけやん。ここに今60個全部書いたわけやん。これを頭から読むと112、113、114だけど、ケツから読むと雅子様、ケツから読んでも雅子様、さやっちゃおうで211ね、311で41で全てあるわけやん。ということは頭が1のやつが15個あるということは、ケツが1のやつが15個あるってことや。分かった？言いたいこと分かった？頭が2のやつが15個あるってことは、ケツが2のやつが15個あるってことや。つまり偶数が15個ある。2の2で終わってる偶数が15個あるってことや。だからお答えは30ってことだろう。落ちまい。